味が濃いですね。新 CM の放映も開始され注目が集まる日本初、鶏卵初の機能性表示食品伊勢の卵。これからこちらでプレス向けセミナーが開催されます。世界中の鳥とか卵に関する研究というのは、潮を引くようになくなりつつあります。世界の最後の鳥の研究所になろうということで、力を合わせて頑張っておりますので、ご支援を賜りますようによろしくお願いしたいと思います。もう日本の職人とか工芸作家というのは世界一、もう卵の研究も減りつつありますけれども、こういう職人は世界的に減っております。この間もパリでノートルダムだとか、あそこの修復の直すための職人がいない、この屋根の下を支えるこのアーチを掘る職人だとか、もう大抵いない、そういうふうに、工芸不在の世界に変わりつつある中で、私どもの財団で、そういう仕事をして日本の工芸作家を世界に売り出そうということで頑張っております。このデータは実際このアメリカのデータです。健常人の人で2歳から70のお年寄りまで、あなたタンパク質いつ取ってますかって朝ごはんってこんなに少ないんですね。昼はそこそこ取って夜は取りすぎなんですね。僕に言わせれば無駄食いというわけですが、こんなふうに取ってると。こういう取り方をした人のですね、この筋肉の合成を見てみたという、これもアメリカの論文なんですが、これ1日を朝30、30、30と均等に食べた人と、朝10、昼20、夜50、60と食べた人のを比較してみたんですね。で、右側がバイオプシー取って、実際こう人の筋肉取って、そこの筋合成率を見たら、お分かりのように1日目でも1週間目でも、はるかにこっちが悪いわけですね。ということはどういうことかというと、僕らに言わせれば、夜のタンパク、この人たちは無駄食いってなってて、朝が足りなさすぎなんですね。これが問題だと。で、これ実際ネズミでもそうで、夕食を置いてダメですよと。ところがこれ驚くことはこれなんですね。朝が多いといいよねって言うんですね。朝たくさん食べるのって、これはですね、どうしてこういう説明ができるかという、これ今もうすぐあと半年ぐらいかかると思いますが、オートファジーなんですね。オートファジーって筋肉が掘られていくプロセスなんですね。それが夜と朝でやっぱり違ってくるわけですね。それなんで結論を言えば朝ですね、我々体が少しすっきり状態、つまり、夜寝たりは食べれませんから、でそれで朝トンとタンパク質取ってあげると、それがうまく筋合成の方に持っていかれるんじゃないかと、そういうようなストーリーの論文になりつつあります。いわゆる卵はタンパクの非常にいい、いわゆるアミノ酸スコアが高い、いいタンパク源ですので、これ上2つはいいだろうと。それから下2つはこれは DHAPA の話ですね。体内時計をリセットしやすいんじゃないか。それから朝方に摂るとコレステロールとか中性脂肪の下がりがよりいいんじゃないかということで、これ見るとね、当たり前ですが、タンパク少ない人と多い人、これ成績いいね、もちろんそうですね。スマホしません。睡眠率も朝ちゃんと起きれます。はい、起きれます。学校ない日も起きれます。が精神衛生、粘り強くて私頑張れます。挑戦心も持ってどんどんやります。もうすべてタンパク質を通していいんですね。タンパク質は卵には非常にたくさんあります。先ほど柴田先生の話の中で、タンパク質とそれから DHA の入ったものは朝ごはんで食べるといいという話がありましたけれども、ここにありますように EPA、DHA を摂取すると中性脂肪が下がるという非常にきれいなデータがここに出ております。この下の方にある黒丸の方が下がったということなんですが、でこういうデータっていうのは日本水産だけじゃなくて世界中いろんなところで研究者が出しております。こういったデータを踏まえて今回の新しい機能性表示食品というのを検討していったということになるわけですが、鳥の餌に魚油を加えますと、その魚油の中の DHA、EPA が卵の中に移行します。でここに示した図は赤い方で書いたのが普通のダイエットの普通の食事の鳥のから生まれた卵、それで青い方が魚油を食べさせた鳥です。でここにある一番こちら側にあるこのデータが DHA のデータで約6倍ぐらい DHA が多く入ります。こういう基礎データを踏まえて我々食品開発をしていっているということです。5月に認可を受けて7月1日より販売をしました。でその中で 100g あたり DHA が 360mg、EPA が 40mg、こういう
量が入っております。で、このままでは、その量が多いのか少ないのか分かりませんので、普通の卵というか、一般に市販されている卵と比較してみると、ここにありますように、6個分を2個で賄える、そういう量になっています。で、1日2個食べていただきますと、必要な DHA、EPA が摂取できます。皆さん方のお腹に溜まってくる油、これはどういう油が溜まっているかと、皮下脂肪、内臓脂肪は、これはですね、中性脂肪です。我々食べた油は腸管で吸収されて、でこういうリポタンパク質の経路で運ばれる。で、肝臓で作った油もリポタンパク質でこういう経路で血管の中へ油が運ばれます。中性脂肪をこちら運び込むのがこの VLDL、LDL の経路なんですね。ツリグリセリドを作らないようにすることと、この VLDL を作らないようにすることと、VLDL から、このリリースを抑制する、あるいはこれからこれの動きを速くする、こういった役割がありますという説明をしました。EPA、DHA を含む卵を食べていただいた群と、それがない普通の卵を食べていただいた群の2群で、その後の中性脂肪値を確認した研究において、EPA、DHA 添加の卵を食べた方の中性脂肪値が低下したという結果が報告されております。続いて、機能性表示食品伊勢の卵を食べるべき理由についてお話しいたします。まず、調理による EPA、DHA 含量の損失が少ないということが挙げられます。魚は調理によって EPA、DHA の量が流出してしまいやすく、焼き物で 24%、揚げ物で 73% も損失してしまうという研究も報告されています。しかし、機能性表示食品伊勢の卵は、タンパク質と EPA、DHA が結合しているため、全含有量を余さずお召し上がりいただくことが可能です。機能性表示食品の印があると、より安心して手に取ることができますよね。これから寒くなってくると、おでんや茶碗蒸しなど毎日の料理に欠かすことができない卵、その卵で中性脂肪を下げる効果が期待できるというのは嬉しいですね。私も伊勢の卵で朝の卵かけご飯食べたいなと思いました。